が展示されています。日本にあった芸術を無知や考えているのはこの方、イケアインテリアデザイナーのアントンさんです。そこでアントンさんに6畳の和室を使ったこんなモデルルームを提案してもらいました。6畳を広く見せる部屋。60という空間に収納家具やテーブルを置いているにもかかわらず、なぜか広く見えるこの和室、実はこんな不思議がありました。この2つの照明が出ているんですが、収納の幅をもっと長く見せることができるんです。照明間接照明によるできた理由は、目の錯覚を起こし広く見せる効果があるといいます。そこで照明の数を増やし、この陰影を部屋全体に作ることで、部屋を広く見せられているのです。幅いっぱいの収納を出す。壁の横幅を最大限に利用し、収納数を増やすことで、余計なものが散らかることで、狭いスペースの有効利用にもなるんです。さらに、これに壁を見せる。このカレットの後ろにできるテーブルを使用することにより、客間から寝室など、さまざまな使い方ができます。この部屋を目の前で使った機能は、大きくの収納管理収納のテーブルの合計で、およそ6万円。続いて、アントンさんに提案してもらった部屋はこちら。狭くてもちょっと豪華な部屋。わー